エントリーナンバー1番、上原智子と申します。私は現在大学で医学を学んでおります。将来は怪我や病気などによって希望を失い絶望の中にいる人たちに笑顔と希望を取り戻してあげられる救命医になりたいと思っております。エントリーナンバー2番、カローラ彩と申します。私の将来の夢は一人でも多くの人に元気や笑顔を届けられる看護師になることです。私は今の自分に満足するのではなく自分の可能性を信じて様々なことに挑戦しようと今回このミス日本に応募させていただきました。エントリーナンバー3番、長野愛理と申します。私の名前は長野県の長野に愛知県の愛、山梨県の梨と書いて長野愛理と読みます。名前だけでも覚えていただけたら嬉しいです。エントリーナンバー4番、沼田萌香と申します。私は書道が大好きでお気に入りの詩や俳句を書で表現したり先日も京都のお寺へお写経修行に行ってまいりました。エントリーナンバー5番、花岡まりなと申します。私は現在神戸大学の大学院2年生です。幼少から学んできた歌やダンスを生かし老人ホームで高齢者の心と体を健康にする研究活動に励んでおります。エントリーナンバー6番、近藤理香と申します。私は2年間地元別府市の PR 活動をミス別府として行ってまいりました。そして今度はミス日本の勉強会を通し自分の住んでいる国の素晴らしさも学んでいるところでございます。エントリー番号7番、神田玲美です。私の将来の目標の一つとして人間と動物が共生できる世界を築きたいと強く思うようになりました。それ以来私は日本や海外の動物愛護について調べたりボランティアに参加したり真剣に勉強してまいりました。 Hello everyone, my name is Yutako Sakaguchi. I'm living in Hankawa for years. はじめまして、坂口理香子と申します。私は小学校2年生から小学校6年生まで父の仕事で香港に住んでいました。エントリーナンバー9番、尾崎優子と申します。小学生の頃に出演した戦争を題材にした市民ミュージカルをきっかけに私は女優を目指すことを決意しました。今は大阪音楽大学でミュージカルを勉強しております。エントリーナンバー10番、薄田美咲と申します。私は6歳の頃からクラシックバレエに打ち込んでまいりました。クラシックバレエで培ったどんな困難の壁でも乗り越える力は私の強みであると思っております。エントリーナンバー11番、長谷川舞と申します。私は中学校と高校時代になんと6年間ソフトボール部でピッチャーをしておりました。ピッチャーはチームのエースで実は4番バッターもしておりました。6年間暑い日にも寒い日にも耐えて一生懸命練習して最後の引退試合でも大歓声が起きるぐらい頑張っていました。エントリーナンバー12番、本田佳菜子と申します。私の出身は山梨県ですが東海地区代表は私だけです。ミス日本コンテストの最後を目指して全力で駆け抜けることができることを本当に嬉しく思います。エントリーナンバー13番、山谷萌子と申します。突然ですが皆さんにはコンプレックスがありますか？私はこの身長です。身長を気にして猫背になっていましたが今では見てください、10センチ以上のヒールを堂々と履けるようになりました。